ベニールフラミンゴは、オーフラミンゴやチリーフラミンゴと密接に関連するフラミンゴの一種である。以前は、オーフラミンゴと同種であると考えられていたが、証拠の不足により、不正確であるとして、現在は別種として広く扱われている。また、カリブフラミンゴの名でも知られるが、ガラパゴス諸島に本種が生息することから、その名前には問題がある。 ベニールフラミンゴは北、アメリカに自然生息する唯一のフラミンゴである。ベニールフラミンゴは、ガラパゴス諸島、コロンビア沿岸、ベネズエラ及び、付近の島々、さらに、ガイアナやブラジルのオレンジ岬で繁殖する。また、メキシコのユカタン半島や、バハマ、イスパニョーラ島、キューバ、タークスカイコス諸島がある西インド諸島北部でも、繁殖する。 フロリダ州南部のほとんどの観察例は、通常、カゴ抜け取りと考えられるが、少なくとも、ユカタン半島で足場をつけた一羽の幼鳥が、エバーグレーズ国立公園で見つかっており、タワキューバからの名鳥であることも考えられる。遠くからでは、慣れていないと、ベニヘラサギと混同することもある。この部、生息域は禁煙種と似ており、遠征ラグーン、日潟、浅遠征沿岸もしくは、 内陸の湖である。特有な生息地としては例えば、ユカタン半島のパトネスマングローブ生態地域などがある。すべてのフラミンゴと同様、5から8月に泥の包みに開白色の卵を一つ産む。28から32日に孵化するまで放卵し、生成熟期に達するまでの6年間、死有ともに若カを保護する。平均寿命は40年で、 鳥類のうち最も長く生きるものの一つである。単色のベニールフラミンゴ図骸骨、ファニーコプタースラバー全長120から140センチメートル、体重はオス2.8キログラム、メス2.2キログラム。羽毛はほとんど投稿色で、以前には、ロージーフラミンゴとも名付けられ、成長でははるかに単色なオーフラミンゴと見分けられる。ウフクワは赤色で、初列及び自列風切り派は黒い。 くちばしは桃紅色と白色で先が黒色で足はすべて桃紅色。鳴き声はガチョウのように聞こえる。ありがとうございます。